前回からの続き、はい、で日本の安全保障がやばいと、はい、いう話ですね、はい、前回ちょっとおさらいすると簡単ですけど、はい、中国の関係の企業が、はい、財務省とか国税庁とか、ね、はい、その感じの、まあ、システムの、はい、いわゆる管理とかにガッツリ入ってるというのが分かって、うん、情報にアクセスできるようになってるとる、ね、アクセス立場にあるというところで、はい、ね、中国には国家情報とかいろんな法律が今厳しくなってるので情報抜かれますよというところですね、うん、そこまで来ました、はい、そこまで来ました、はい、でそれに、まあ、鍵となるのが先ほど前回もやった、はい、これですね、日本中華総商会というところが、はい、まあ、がっつり絡んでますというところなんですよ、はい、で、その会社というのがここですよね、改めて改めて潰されだらけだからもう分かんないですそうそう、まあ、あの出身地がね、はい、出身中国ということで、はい、それ以上もっと調べました僕、はい、そしたらね、いやーこれはねやばいですよ、うん、日本、うん、ここの会社、他の入札情報をいろいろ調べていくと、はい、まずこれですね、農林水産省大臣官房、食品表示調査管理システム保守管理業務、だからまあ農林水産省の中の、はいはい、まあ、調査管理システム、そういうことですね、の保守とか全部やってるということですね、なるほど、受け負ってると全部、はいはい、ね、これ最近ですよね、去年本当に、これがまず農林水産省、まず農林出た、デジタル庁ですよ、デジタル庁、乱ポータル構築に関わる労働者派遣業務で発生した成果物の保守に関わる労働者派遣業務、派遣してるってことですか、派遣してるは来るんですけど、多分ここからも派遣していてってことですよね、うん、それを全部管理することもやってると、要するに内部の情報がアクセスできるってことですね、要するに完全に、でしかも誰が勤めてるのかもおそらく分かるんじゃないかというところですよね、そうするとそういう情報からスパイク工作みたいなものが繋がっていく可能性もあるということですね、はい、すいませんね、お付き合いくれまだまだ続きます、あ、まだはい、これ厚生労働省、あ、ね、業務管理体制データシステムの運用保守意識、これはここで、ね、で先ほど言いましたけどデータソフトウェアの会社なんで、ここは、はい、全部データを見てますよ、ね、はい、国交省、はい、国交省ですね、はい、都市行政情報入力集計、もうだって行政情報の入力を全部やってくれてるわけですから、はい、ちょっと以前問題になりましたよね、社会保険の非保険者の情報をデータ入力するのに中国企業に丸振りしてた、うん、日本企業丸振りしてないですけど海外に結局やってるのは中国系の企業なんでもう一緒じゃないですかとはっきり言って、うーん、でこれもそうですよね、総務局、東京都だ、今度は東京都、はい、統計情報提供システム回収の至る、だから要はシステムの会社ってことですね、そうなんです、ソフトウェアのシステム会社なんで、要するにいろんな省庁がもうこれもう幅広すぎですよね、そういろんなのメンテナンスだったり運用をしてるっていう会社ってことです、ね、そこに入ってるので、はい、要するにその中央省庁とかに入っていってシステム持ってきて、でデータ消したりしてくださいよって言われるんですけど、そういうのもやるので、なるほど、消す前の情報も当然アクセスできるわけですよ、消す前にコピーしとこうっつってできるってことですね、大体多いのは例えば連休とかで、はい、省庁でも人がバッと減るときに、はいはい、OS をですねアップデートしなきゃいけない、あ、まあ、休みの時にやりますよね、やりますよね、うん、であの時一斉にわーっと来て全部やるので、るその場で一個一個消してどうこうとかって、そんなね、例えばルールがあったとしてもやってられないわけですよ、うん、でそれ一個一個やらずに全部持っていって外でやるので、うん、結局情報外に持ち出されてるわけですよ、それかもう一個あります、これまだ、ね、消防庁、教育庁、教育庁、オンラインツールからね、健康管理システムから、へ、全部バレてますよこれ、そしてなかなかの落札金額だな、安いな、そうなんですよね、で多分だからそれで受け安いから受け出てる、じゃあ無理、利益取らなくてもいいから安くしてる可能性すらあります、ありますよね、だからそこが中国の強みじゃないですか、そうですね、もっと驚きなことが出てる、あ、だから黒くしたんですよそうそうそう、一旦黒くしたんですよ、一旦黒くしたんですよ、これなんですよ、見てください、これ装備品の取得に関わるデータ整理作業、防衛省ですよ防衛省の装備品ですよ、装備品の取得、何を取得してるか全部管理してるわけですよ、へ、リストして、当然そうですよね、どんな備品使うか、まあ、う自衛隊もそうですし、装備品ですからね、それに関わるデータの整理作業ですよ。これ多分全部見てるんです、これ。見てください、日付。2月6日この間、入札日が3月11日。この間じゃないですか、そう、だからこれもね、何年ももう遡と見てみると、もう過去何年もここの会社が全部やってるんですよ。これもそうですよ。物品管理システム。防衛省。防衛省、ね。これ、ほら、はい、装備庁ですよ。はい。お、しかもこれ。ここなんですよ、問題は。はい。随契約なんですよ。
最悪一般入札ではなくて、はあ、っていうことはもうなぜか信頼しちゃっていて信頼しちゃあかんもうで多分値段とかいろんなことで随契約はやばいですね。やばいでしょ。でこれもた確か問題なんですよ。うん、でまあ繰り返し言いますけれども、まあこちらの企業をね、うん、ちょっと調べれば、うん、分かるわけじゃないですか。そうですね。これもうちょっと調べてみますよね。はい。ここね、もっと調べた。はい。はい、そしたらねこういうの出てきたんですよ。まさにこの時のこれの入札の話。はい。入札の話。ちょっと書いてるんですよね。はい。一応この入札に入れたり、はい。これ一般競争の場合ですよね。はい。この一個最後のやつは随意契約でしたけど。普通の入札の場合は予算及び会計令第71条の規定に該当しないものであることって書いてるんですよ。ちゃんと規定してるんですよ。第71条です。で、文章を持ってこなかったのはなぜかというと、めちゃくちゃ細かい長くて、すぐ読めないっていう感じがあるんで、はい、要は僕はもう簡単に言いますけど、はい、反社の人とは付き合ってないですよねって。はい、規定ってそれぐらいです。はい、外国籍とか。うん、何にもないですよ。反社はダメでも、ダメでも反日はいいんです。いいんですよ。スパイは OK ですけど。意味わかんないです。そう。反社はダメです。要はスパイは OK になってるんですよ。すごいですね。セキュリティクリアランス。経済安全保障。まずここじゃないですか。以前の問題じゃですね。だってあんなやったって、ここだって続くわけでしょ、これも。うん、さっきの契約も。何でも繰り返しやってきてるわけですから。そっから始めなきゃダメなんじゃないですかと。うん、いうことをちょっとここをね声を大にして言いたいんですよ。で、ここに関わった省庁の人たちも確かに、ね、安いからってあると思うんですよ。絶対おっしゃる通りそうですよね。そう。さっきから見てると落札金額は結構安いなってやっぱ思いますよね。うん、で大体ね1年とか、まあ、半年1年ぐらいで契約でやってるみたいなんで、で多分安さで来てると思うんですよ。絶対そうですよね。うん、で、ある省庁の人からも聞いたことありますけど、うん、あの、うちの省庁入れ、安いとね、もう入れちゃうんですよ。そうそう。っていうね、人もいたぐらいで。なるほど。これちょっとやばくないですか？どうですか？これ。多分岸田さんは見てくれないと思いますけど、スパイチャンネル。見てもらって、うん、やっぱこの現実をですね、うん、まだまだですよと。なるほど。やらなきゃいけないとこ。はい。もうほら、こういうところが、あとこう、後ろにいますから、高市さんにもね、はい、届いてほしいなという気はしますよね。でも、それでもどうやったら、契約者っていうものは結構1年は。もうそれでしょ。無理ですよね。うん、なので、さっきのあれですけど。だってもう出ちゃってる可能性があるわけですよね。これまでのもの。うん。もちろんそうですよね。じゃあやってるって考えた方がいいでしょうね。それの首根っこはどうにかして捕まえるわけにはいかない。それはいかないんですよね。だから多分、ネタが上がらないというか取れないですよね。だって、例えばパソコン回収しますって持ってかれて、修繕しますって持ってかれて、そっちで何やってるかも絶対裏取れないですからね。アクセスできないようになってるとかじゃないんですか？ないです。ないんですか？ないです。ないんですか？いけちゃうんですか？ないです。だからもう、実際に働いてる人が、ちょっとやばいぞって言ってるわけで。へぇー。いや、だから、やらなきゃダメですよっていうところですよね。経済安全保障とかなんとかっていう前に、まず、本当に、地方省庁だけでも、まず始めるとか。そうですね。で、これ今回東京都もありましたし、これ自治体に行けばもっとあると思うんですよね。防衛装備品だからいいやって思ってたことですか？装備品ってどこまでのことを言うんですか？いや、だから戦闘機ってそういうのが、でも、武器以外ってこと？いや、多分、いろんな、それ。弾薬とかも入ってる。いや、だってそれを、例えば保守するとか、保全するための何か、道具とか、いろんなものとかあるし、あと皆さんが使ってるものもあるでしょうし、防衛省で使うもの、自衛隊で使うもの、いろんなものを管理するために、だって自分でできるんだったらいいですけど、うん、あまり莫大なんで、うん、ちゃんと管理する人、数が足りてるかとか。21世紀にもなって、情報戦で負け続けるわけですね。で、情報戦を戦ってもないと思います。そうですね。これ見る限りは。はい、だって、多分これ認識してる人誰もいないわけでしょ。なんでこんな弱いんですか、日本って。平和ボケなんですよ。でも戦前もそんな、でも負けてたわけでしょ、情報戦で。まあそうですけど、でも情報戦は少なくともしてたじゃないですか。してたんだけど。そうそう。弱かったけどしてた。まあ戦ってはいましたよね。今は戦って、まあそれはそうですよね。だって今はもう。うん、今はもう全然ですよ。だって。気すら起こしてないでしょ。いや、これでも、この企業大丈夫ってならないわけですよね。うん。だから今危ないから、もしかしたらこう、なんか裏に誰かね、いないかなって感覚にならないのは完全に平和ボケじゃないですか。だって疑ってかかってないわけですから。敵がいると思ってないわけですから。ね、僕一回ね、これずいぶん昔の話ですけど、はい、本当にまだ雑誌に勤めてる頃に、はい、防衛省に正面から取材に行って、はい、セキュリティソフトの問題があったんで、うん、それの取材に行った時に、でもね、仮想敵国は狙ってますよとかっつったら、うん、どこですか仮想敵国はみたいな。
いや、皆さんそれ分かってるけど、そう。っていうね、はい、ことあったりしましたけど、ね、だからちょっと、意識改革、はい。4月からは意識改革でぜひ、お願いしたいと。はい。はい